有名なアニメの音が実はどのように作られているのかをご紹介します。スポンジボブのクラブスさんの愛らしい足音は人工的なものだと思うかもしれませんが、その音を作るために本物のタラバが2の足をパチパチと鳴らしたのです。アバター伝説の少年園では、あの愛らしい羊が実際に何かを舐めてあの音を立てたわけではありません。代わりにフォーリーアーティストが濡れた T シャツを使ってその音を作り出しました。カンフーパンダではプーの素早いパンチの音を作るために音響効果担当者が同じスピードで風船を叩かなければなりませんでした。そしてスターウォーズのブラスターの音は電気ケーブルを叩くことで作られました。